ジョルジュです。ロマンシングサガ、リユニバース、やっていきたいと思います。本日はこちら。サガコラボガチャが豪華すぎるので、豪華なキャラのラインナップ、組み合わせを考えてみよう。動画をご覧の皆様は、サガコラボガチャは引きましたか？ダブルガチャですが、とにかくラインナップが豪華すぎて、驚いた人は多かったと思います。ポルカ、リズ、ジョーのファミリーが、一つのガチャでまとめられていたのには驚きましたが、それよりも、セオ、ロックブーケ、バッハシンの3人まとめて一つのガチャで出してきたのには、かなり驚きました。今年一番驚いたガチャと言っていいでしょう。普通なら、3人それぞれキャラをガチャを分けて、バラ売りしそうなものなのですが、それをしてこないのは、どうした運営さん、儲けたくないの？と思ったくらいです。生放送では、佐賀県を本気で盛り上げたいから、今回のキャラセレクトになった、と言っていますね。ということは、次の佐賀コラボガチャも、今回の6人並みのラインナップのガチャが来る、ということになりますね。これは、一気に、インフレが加速しそうです。ガチャは、佐賀、中部編、西部編と来たので、単純に考えると、北部編、東部編、南部編が残りで来そうです。そして、去年は魂ガチャもあったので、先月やらなかった、魂ガチャも来ると思います。ですので、コラボ期間内に、少なくても、おそらく、あと4つのガチャが来ると思われます。ということで、今回の動画は、この6人並みの豪華ラインナップのガチャを基準とすると、次に来る、ガチャは、どういったキャラの組み合わせがふさわしいのか、考えていきたいと思います。豪華ラインナップ、1つ目の組み合わせは、こちらです。四魔貴族を一堂に詰め込んだ豪華四魔貴族ガチャです。ロマサガアーレス一部ストーリーはロマサガ3のキャラが関係していたため一部では出番が多かった四魔貴族ですが、リアム編になってからはというとパタリと出番がなくなってリューネーが水着スタイルで追加されたくらいで、残りの3人は今年まだ出番が来ていません。ですのでサガコラボにふさわしい豪華ラインナップガチャとしてアウナス、アラケス、フォルネウスの3人の四魔貴族ガチャは個人的に来るのではないかと思います。アウナスの非属性無効、アラケスの時代をリードした破壊的周回性能、フォルネウスのカウンタータイドルは、いずれも過去に大活躍した人気の3人です。この3人が一堂に会したガチャが来たらもう引かざるを得ませんね。どんどん行きましょう。次なる豪華ラインナップなキャラの組み合わせはこちら。ジョーが来たなら、弟も来ないはずはありませんね。バートランド、イゴマール、ダーハオの、豪華オリジナルキャラの第2弾です。2.5 周年では、ダブルガチャとして、ジョー編、バート編と分けられたくらいですから、今回来る可能性は高いのではないでしょうか。ジョーは、モラルダウン技を引っ提げてきましたので、対するバートは、ガードダウン技を持ってきたら面白いかもしれませんね。イゴマール、ダーハオは、いずれも、前夜祭、UDX ガチャ、といった、重要なタイミングで実装されてる二人ですので、ジョーガチャのポルカ、リズと見比べても、遜色ない、豪華ラインアップにふさわしい二人と言えるでしょう。特に、イゴマールに関しては、最初の SS スタイルが、かなり強いので、ここで、追加のスタイルが来たら、かなり話題になりそうです。ダーハオは、託す希望や、開幕確定の敵全体でバフに、何らかのアップグレードがあると結構面白いかもしれませんね。次なる豪華ラインナップはこちらです。最終防衛システム、神、アポロン、これらゲームボーイキャラを一堂にまとめた豪華ラインナップのガチャです。神、アポロンはセールスランキング1位を獲得したことのある人気の2人です。それに最終防衛システムも加えた豪華ラインナップになっています。それぞれ1年以上追加スタイルが来ていませんので、そろそろ出番が来そうですね。最終防衛システムに期待するのは、リアムを超える圧倒的火力でしょうか。リアムが登場する前は、銃の火力キャラといえば、最終防衛システムでした。神は、これまで全体攻撃ばかりだったのをやめて、ゲーム環境に合わせて、縦、横一列の範囲攻撃と、追加攻撃が確定になったら、周回で使えて、面白いですね。アポロンは一番最初のスタイルが、とにかく耐久力、火力ともに、頭一つ抜けていて、すごく強かったのを覚えています。
単体火力、耐久力を現環境に合わせて持ってきてくれたら欲しくなっちゃいますね。ストルムイクネンの血気盛んのようなアビリティを持ってたら面白いのですが。最後は最近めっきり頻度が少なくなった魂ガチャです。正直に言います、さっぱりわかりません。サガ魂ガチャは未実装キャラをそこで実装しているようですが、未実装キャラ自体が結構少なくなってきたため予測がつきません。強いて挙げればゲームボーイのビーナス、オーディン、アシュラなどは実装してほしいキャラでランキング上位に来ているので可能性はあるのかなと思います。最近魂ガチャの開催頻度が少なくなってきたのもそういうところからなのかもしれませんね。魂ガチャはいい意味で期待を裏切ってくれることを祈ります。ということで、ここまで豪華ラインナップを考えてきたわけですが、つい最近ミンサガリマスターの発売日が決定したばかりです。東京ゲームショーではおそらくそのことをメインで話すことになると思われます。ですのでミンサガキャラが出ないのは考えづらいなと思い、もう一つの豪華ラインナップも考えてみました。それがこちら、ミルザです。ナイトハルトです。サルウィンはとも考えましたが、ミンサガ発売日付近もしくは4周年イベントのオープニングまでお預けなのかなと思って今回は外しています。とはいえセールスランキング1位の男ミルザがいて 3.5 周年に来なかったですとナイトハルトもいる、とても豪華なラインナップです。ですは前のスタイルがなかなか火力があるのですが、技がリレーで1回か2回のランダム回数なのがちょっと使いづらいので、シンプルに使いやすくて強いスタイルで来てくれると嬉しいです。ミルザは前のスタイルから結構時間が経つので、正直アビリティも技も大幅強化してくれることを期待しています。陰属性無効はオンリーワンですごいので、それは残しつつ伝説の男にふさわしい新技を期待したいですね。ナイトハルトは突アタッカーは比較的多いので、数の少ない突属性に強いディフェンダーに転向してくれないかと思っております。ナイトハルトが覆面並みのディフェンダーになってくれたら喜んでゲットする人は多いのではないでしょうか。ということで豪華なラインナップのガチャはとても嬉しいのですが、ジュエルがついていけるか心配ですね。私はロックブーケガチャを引いていつものごとく天井上辺はおはガチャでギリギリまで粘ってとりあえず様子見しています。佐賀県コラボが終われば少し経ったら今度は4周年イベントが来ることも考えると、計画的にガチャは引かねばなりませんね。ということで生放送を楽しみに待ちたいと思います。今回の動画は以上です。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。